今はもう本当にすごい大きな大勢力みたいな感じになってると思うんですけど、当時の松尾健は、まあ、完全にインディーズバンドみたいな感じで、松尾先生まだ30代とかだったので、そもそも教授の中でものすごい若いんですよね。ゴールドマンと一緒にやってたのは松尾先生主導のプロジェクトだったと思いますが、学生が勝手に会社やり始めるとかですね、この前起業しましたみたいな、あの研究室の報告会とかで、発表したりしてる人がいて、その時もおーいいねみたいな。鈴木健さんと東博樹さんと松尾先生で2009年の末くらいにウェブ学会っていうのを初めて開いたんですよね。でそのウェブ学会が安田講堂で開かれてたんですけど、その中でまさにインターネットみたいなものを使って、あの民主主義システムであるとか、あの政治っていうことのやり方も大きく変えられるんじゃないかみたいなディスカッションを見て、ああおすげえと思って。お願いします。じゃあお願いします。なんかすごいいい感じのスペースで、なんか秘密基地感あっていいですよね。なんかはい、庵野隆弘と申します。もともとですねソフトウェアエンジニアをやっておりまして、で、ソフトウェアの中でも特に AI をやってました。でその後2社あのスタートアップを創業したりとか、 SF 作品を書いたりとか、あとは昨年2024年は東京都知事選に出たりとか、そういろいろやらせていただいております。でまあいろいろやってるように言われる、何がやりたいんだと言われることも多いんですけれども、私の中では結構一貫してやってるつもりでして、何かというとテクノロジーを通じて未来どうなるんだっていうのを考えて実装していくっていうこと、これをソフトウェアエンジニアとしてはコードを書くし、企業家としては会社を作って人を雇って投資を集めてっていうことをやるし、作家としては小説を書く、そういった形でいろいろやらせていただいております。よろしくお願いします。そうですね、基本的にはでもテクノロジーですよね。小学生くらいの時にホーキング未来を語るっていう本がありまして、スティーブン・ホーキング博士っていう物理学者の方がいるんですけど、その人が書いた、まあ、めちゃめちゃ面白い本で、大体ブラックホールがどうのこうのとか、あの量子力学がどうのこうのって話してるんですけど、その一番最後の方の一章が未来どうなるんだっていうホーキング博士的な予測が書いてあって、で当時の論文が出る量がエクスポネンシャルに伸びてると、指数関数的に論文の量増えてるんだっていうのを2002年くらいの時に言ってたんですよね。でパソコンもめっちゃ成長しててどんどん賢くなってる。でこのままいくとソフトウェアっていうのは、まあ、人間みたいに賢くなるんじゃないか、でそうするといろんな物事が変わるよねっていうのを小学生ながらに読んで、なるほど確かにこれはすごいなと思って、でそれ以来、まあいろいろパソコンにも興味があり、ソフトウェアにも興味があり、東大でもですね松尾健がまさに人工知能 AI 機械学習っていうところをやってたんで、もうここしかないなと思って、そのために工学部の松尾先生のいる学科に行きまして、入ったと、なんかそんな感じでございます。高校の段階ではまあ情報系だろうなとは思っていて、で、大学1年生の時にその学科を選ぶんですよね。2年生かな、2年生の時に学科を選ぶんですけど、まあ、1年生の時に松尾先生を発見したみたいな感じでしたね。そのかなりおっしゃってることもいちいち的を射ているなとも思いますし、そのソフトウェアだけじゃなくてウェブがどうなっているかとか、ビジネス面もどうなっているかとかですね、結構広い社会システムの中でソフトウェアってこうあるべきだろう、 AI ってこうあるべきだろうっていうことを、まあ、両方とも見られている先生なんで、すごい自分の興味分野ともすごい被るなと思ってました。なんか今とはちょっと空気が違ったみたいなお話を伺っていて、どんな感じの空気だったんですか？まあ、そうですね、今はもう本当にすごい大きな大勢力みたいな感じになってると思うんですけど、当時の松尾健は、まあ、知ってる人はもちろん知ってるんですけど、まあ、完全にインディーズバンドみたいな感じで、今とは全然やっぱり違いますよね。人数も少ないし、でもその中ではある種尖ったことをやっていて、成果も出している研究者の方がおられたと
という、そういう感じだったと思います。当時の松尾先生まだ30代とかだったので、そもそも教授の中でものすごい若いんですよね。買ったっていうところと、あとある種そのアカデミックの中に全然閉じずに、当時からなんだっけな、ゴールドマンサックスと一緒にファンドを作ってみたりとか、スタートアップ企業を立ち上げてみたりとかで、学生にもスタートアップをやらんといかんという話をされてて、実際に僕の2個上の先輩はグノシーっていうキュレーションメディアを立ち上げていまして、1個上の先輩はパーク社を立ち上げていると、いう、毎年それなりに大きなスタートアップがもう立ち上がっていく様を横で見れるっていう、そういう環境でしたね。体制とか誰も言ってなかったですね。体制っていう概念をそんなに言ってなかった気がしますね。意識しなかったというか、なんだろうな、基本的にはそのものを作って、あるいは研究をして、それでいろんなインパクトがあることをやりましょうという、そういう界隈だったと思います。他とすごい違うのは、さっきゴールドマンサックスと言われましたけども、そうですね、ゴールドマンと一緒にやってたのは松尾先生主導のプロジェクトだったと思いますが、学生が勝手に会社やり始めるとかですね、この前起業しましたみたいな研究室の報告会とかで、発表したりしてる人がいて、その時もおーいいねみたいな、頑張ろうねみたいな、そんな感じで、研究室によってはね、突然学生起業し始めたらびっくりする研究室もあると思うんですけど、ある種それが当たり前の光景であったというのは違うところかなと思いますね。簡単に言うと東大っぽくないなって、僕は感覚的にないですね。僕の知ってる東大も狭の幅も狭いですけど、当時スタートアップって言ってる研究室とか学科はそんなに多くはなかったですよね。基本的にはやはり大企業官僚、あるいはなんか資格事業の方に行かれる方は確かに多いですね。ただ今の東大ってもっと多分スタートアップ関連進まれる方が普通になってきたと思うんで、ある意味今はそんなに、そうなんだねくらいになると思います。スタートアップやるよって言っても。それに思いっきり寄与したのが松尾研とかってことなんですよね、きっとね。の一つだとは思います、間違いなく。なんか楽しかったですか？楽しかったですね。鈴木健さんと東博樹さんと松尾先生で2009年の末くらいにウェブ学会っていうのを初めて開いたんですよね。でそのウェブ学会が安田講堂で開かれてたんですけど、その中でまさにインターネットみたいなものを使って、民主主義システムであるとか政治っていうことのやり方も大きく変えられるんじゃないかみたいなディスカッションを見て、おすげえと思って、鈴木健さんも東博樹さんもそこら辺からフォローしていた記憶があります。ちょっと今の方が、まさに政治に入られた方が、その辺からちょっとちらっと見え始めるんですね。そうですね、そうですね。そもそも安野さんってお変化をしないだったらまずいぞってもう思ってる感じですよね、きっと。ですね、変化するのは必要であるし、個人的には楽しいなとは思うんで、それが嫌いな人がいるのもね、全然わかりますよ。でも今の世の中の捉え方としては、のんびりしてる場合じゃないっていうような危機感もありますか？そうですね。なんでこんなにゆっくり動いてるんだろうなと思うことは無数にありますよね。人間が未来を考えるって結構やっぱ難しいんだなと思うんですね。これも別に自分も含めてなんですけど、短期的な影響を過大評価して長期的な影響を過小評価する傾向っていうのがやっぱりあると思うんですよ。なので、例えばある技術が出てきた時にもうすげえこれで全部変わるっていう、短期的に過大評価しちゃうし、でも長期で粛々と変わっていくものを見落としちゃったりすると。でその両方がある中で、なるべくね、そのバイアスが自分にあるんだということは認識 しながらいろいろ動いていきたいなと思いますね。安野さんはシリコンバレーも見られたし、RCA も行かれてイギリスとアメリカ見てきたと。それでもやっぱり日本ってどういうふうにその時見えたんですか？まず日本いろいろ言われますけど、圧倒的に暮らしやすいし過ごしやすいと思いますね。
それはまあ日本語話者だからっていうのももちろんあるんですけど、割とそれを差し引いたとしても物価も安いし、ご飯も美味しいし、こんなに安全な街はないし、で経済規模もそれなりに大きくて、それなりにあの水準は高いと思うんですよね。で教育水準も高い、もう圧倒的に他のまあサンフランシスコ、ロンドン、まあ他の国もいくつか、はい、拝見はしましたけれども、すごいバランスの良い環境だなと思うんで、そのポテンシャルはすごいものがあると思います。一方で日本にずっといる人たちはそれにほぼ気づかず、ちょっと今自己肯定感なんかだだ下がりして、変な独特な空気感あるじゃないですか。まあ分かる部分はあって、その良くも悪くもその人の流れのネットワークの中で孤立してるわけですよね。あの世界中でいろんな人材が還流してる中で、あんまりこう日本から世界へ、世界から日本へっていうのは少なかったがゆえに、その例えば AI みたいな分野でいうと中心地では全くないわけなので、まあ、そういう危機感を持つのは全然私は分かります。で、まあ、ただその日本はなんだろうな、あの暮らしぶりとか治安とかは少なくとも過小評価されているというか、これが当たり前にあるということがいかにすごいことかっていうのは、まあ認識されるといいなとは思いますね。私はそのネットワークに接続した方がいいと思うんですよ。つまりその世界のお金もそうだし、人もそうだし、知見もそう、いろいろネットワークエコシステムがある中で日本が孤立してるっていう状況はあまり よろしくないんじゃないかと思っているので、そこのね接続をきちんとしていくことはやはり大事だなと思いますね。これは今のどう見るかにもよるんですけど、今の世界経済を牽引しての完全にテクノロジーですし、ソフトウェアだと思うんですよね。で、まあ、特に AI だと思いますね。で、この AI があまりにも破壊的にあのインパクトがでかいので、そこに今特に集中すべきだとは思ってます。今の AI の研究であるとか、いわゆるファウンデーションモデルと呼ばれるような、まあ、AI の本体みたいなところはもう圧倒的に日本今あのビハインドしているのは現実なんですけど、それをどう使いこなしてどういうふうに社会に実装していくかっていう意味で言うと、正直まだあまりレースが始まったばっかりっていうところだと思ってて、これからいくらでも競争の余地があると思うんですよ。ってなった時に、実は日本人の、まあ、その気質もそうだし、マクロ的な環境を見てもこういう AI を活用していくっていうことに関してはすごい前向きなんで、そういったねその技術をいかに実装していくかっていう領域においては、千利休とかジョブズ的な人が出てきてもおかしくないと思いますし、まあ、むしろ生まなきゃいけない、応援しなくちゃいけないと思いますね。それの一つの活用法として政治みたいな舞台が割と効果的に見せれるっていうか、まあ一つの応用分野として非常に有望だと思いますね。というのは、まあ、政治もこれもいろんな見方があるとは思いますが、政治もですね、基本的にはコミュニティの中でいかに合意形成をするかっていう話なわけですよね。で、この合意形成するときに人と人との間で交わされているのって情報なんですよ。で、この大量の1億2000万人のエージェントがいる日本という国で、エージェントっていうのはその主体ですよね、主体がいる国で、どういうふうに情報が流通するといかに効果的に意思決定できるのかっていう問題なんで、これ情報分野と非常に相性いいわけですよ。で、世界的にやっぱり民主主義がこういろいろな意味で行き詰まっている、機能不全を起こしている中で、この問題をつまり1億人みたいな大きなコミュニティでいかに効果的に意思決定できるかっていう問題を解くことができれば、それものすごいインパクトある問題なんですよ。で、今まさに AI でものすごい処理能力、処理を知的な処理ができる能力っていうのが増えてきてるんで、ここはあのうまく使っていくとこの問題解けるんじゃないかと思ってます。それね、動き出した時に人の気持ちがどう変わっていくかみたいなのってちょっと面白いですよね。面白いと思いますね。どう変わっていくのかは僕もわからない部分ありますし、これはもう本当試行錯誤しながらあの社会的に議論していくといいと思います。まあ、あのある意味今の政治での情報の流れ方見てると、まあその決まっ
った人たち、まあ、商工会議所の人たちとか、わかんないですけど、あのお祭りの人たちとか、あの業界団体の人たちとか、組合の人たちとか、まあ、そういう決まった人たちからといっぱいコミュニケーションしながら情報を吸い上げるっていうのは、これ僕は今の議員さん見てるとすごくよくやられてると思うんですね。でそれは全く意味ないこととは言わないんですけれども、より重要なのはこれで果たして、聞き逃している人たちの情報っていうのがないんだろうかっていうことだと思ってます。で、まあ、周り見渡してみるとやっぱりほとんどの人は議員さんに陳情に行ったこともないし、ほとんどの人はその業界団体の中の人としてロビーング活動なんてしたことないわけですよね。でこういう人たちがよりその自分がこう思うよっていう情報をコスト低くですね、コスト小さく伝えることができれば、新しいタイプのそのセンサーになるというか、情報を得る手段になると思うんですよ。ので私はそういうのをやっていくべきだなと思いますね。その票っていうところもあると思いますし、まあ、別に今の政治家の方々もそういった人たちの声聞きたくて、でもその方法がないがゆえに、まあ、その代表性がありそうな業界団体の人とか、グループのなんか あの組織の人たちに代理として会ってるわけで、別に政治家の人もそもそも求めてるとは思いますね。ちなみにですけど、今回のその都知事選で、あの限られた時間の中で花野さん相当調べたじゃないですか。はい、やっぱり感じたものは閉塞感というか、これコミュニケーションないなっていう感じの実感ですか？そうですね。やはり情報を第一段階、行政の中で情報、何が起きてるのかっていう情報を全然集められないなと思いました。で私なりにもですね、いろいろな方にインタビューしたりしながらマニフェスト作ってって、まあ、すごい情報量も多いし、いろいろ考えられてるねっていうふうにおっしゃっていただくことは多いんですけど、本来的にはもうちょっと透明性が高ければもっと芯を食った課題が出てきていたかもしれないなと。で正直ですね、そのレベルまで外から迫るのが相当難しいなと思ったのもまた事実なので、私はだからそういう意味では透明性をしっかり上げていくのは大事だと思います。一方で、ワンイシューみたいなね、こと、よく言われるじゃないですか。はい。でも、ワンイシューな時代じゃもうないじゃないですか。その辺の、ある程度の情報量を、ある程度の形でちゃんと届けるみたいな、本当は大事ですよね。本当は大事だと思いますし、まあ、私の、100ページ以上のマニフェストを突然出すみたいな、プレイスタイルでも実は15万票くらいは集まるんだということが分かったのは僕は良かったなと思います。その制作自体もかなりのページビュー見ていただけたなと思います。ただまあ一方でそれだけで突破できるのかというと、選挙を突破できるのかというと全くそうではないなという現実もまた堀江さんのおっしゃる通りだなとも思ってて、でまあ、ワンイシューとしてワンに限定するべきかどうかはさておき、今その普通の人が何のチャンネルでどう情報を摂取するかっていう行動がどんどん変わってきている中で、じゃあどのチャンネルでどういうことを言うべきかみたいな、その戦略っていうのはちゃんと考えた方がいいなと思いますね。ファンマさんみたいな感覚の人たちがいろんなところから同時多発的に、まあ、石丸さんもそうかもしれないけど、はいはい、で新しい価値基準が世の中にボンボン出てくる感じが必要なんですかね。どう思われますか？まず必要だと思います。明らかにその世界の新陳、世界っていうのは外国って意味じゃなくて、このまあその世界全体の状況っていうのがどんどん変化している中で、それに追随できる体制になっているかというと僕は怪しいと思ってます。極めて怪しいと思ってますので、例えば政治家の新陳代謝の比率ってもっと高くなった方がいいと思うんですよね。でもっと若い人が入っていった方がいいと思うし、長年続けてる人はもっと退出していった方がいいと思うんですよ。それがまあその どんな会社でもそうですけど、何十年もずっと上の人が変わらないっていうのが健全な業界ってそんなないわけですよね。ので新陳代謝上げた方がいい。そのためには、まあ、若い人たち含めていろんな試行錯誤をされた方がいいと思いますね。